はい、こんばんは、島津です。皆さん、ホワイトデー2、ね、やっていきたいと思います。前回ね、バッドエンド迎えて、で、セーブデータが消えたんですよね。なので、また、戻ってきました。全速力で。もう今回はね、収集物もね、何も取らんで、謎解きの部分もね、メモしてたからね、もうそれをパッて見てね、戻ってきました。今回ですね、ここまで戻ってきた理由が、実は、編集中にね、これが映ってたんですよ。ダンボール。理科室 TV のリモコンがですね、そう、ダンボールの中に入ってるんじゃ、あ、これじゃねえな。部長かな？科学部の部長が、なんか薬品をダンボールで運んだ時に、もしかしたらその中にね、今紛失してるリモコンが入ってるんじゃないかっていうね、話をしてるメモがあったと思うんですけど、そう。その段ボールじゃないかなって思って、あ、もう今近くにいるからちょっとライトつけられませんね。ちょっと待っといてください。消えたね。うん。うん、その段ボールじゃないかなって思ってみたら、デデーンと見てね、リモコンがあったんですよ、ここに。はい、理科室のリモコンですね。うん。あったんですよ。実は。エピソード1でリモコンは。だからこれを使って、配電盤の部品 B を手に入れることによって、例の開かずの扉の先に行けるんですよね。つまりそっちに行くことで別のエンディングが見れるはずなんですよ。自分はね、前回ね、てっきり配電盤の部品 A しかね、元からこのエピソード1では取れなくて、 B はね、エピソード2で取れるんじゃないかなって思ってたんですけど、そう、あのエンディングに行ってどっかにね、あの配電盤の部品 A が落ちてて、で、それと B を取って、あの先に行くっていう、なんか流れになるんじゃないかなって思ってたんですけど、実は、エピソード1で行けたと。はい、それじゃあ。待って。は？今回リモコン持ってきてるよ。行けないやん、これ理科室。マリオ、ちゃんと手。ちょっと待って、理科室行けんかったんだけど。前回さ、リモコンを持ってなかったからあのイベントに入ってここまで来たっていう感じかと思ってたんだけど、リモコンを持っててもこのイベントに来てしまいましたね。え？つまり配電盤の部品 A ですかね。あれを先に取っちゃいけないってこと？先にリモコンを取って理科室に行けばイベントが発生しないでリモコンを使って部品 B が取れるってことですかね。もしそうだったらえぐいよ。あの配電盤 A を取った時点で、部品 A 取った時点でセーブ入るんですよ、オートセーブ。どうなんだろう。ちょっと最後まで進めてみようか。うん、なんか変わるかもしれない。あ、それプラス、ここちょっと離さないでいこうか。前回離してあげる下から。よし。さあ、どうだ？変化ある？믿어? 그렇잖아. 대답이 바로 안 나오잖아. 어떻게 하게? 나 혼자서라도 찾아볼 거야. 야따, 요갔다. 어? 何ここ？なんか急に来た。
全然知らん場所に。で、よかったよかった。だから、今回ね、前回と違うことを2つしてるんですけど、リモコンを持ってるってところと、あと、女の子に話すか話さないかで、話さない方を選択した。そこが前回と違うんですけど、まあ、リモコン持ってれば分岐するんじゃないかなと、はい、思います。ということで、今回は、新しいとこね、行きましょう。ていうか、ここどこ ?1 階なの ?1 階のどこ、いや、違う、1階じゃないよね、ほら。自分がどこにいるかって表示がないもん。これ、別のプレイヤー?開かない。流れのムービーがなかったからわかんないよね。とりあえず、下に降りてみようか。どこなんですかね。監視カメラある。え、なに?血みどろなんだけど。ん?いや、ちゃんと。なんか、職員室的なとこがある。職員室というか、まあ、部屋ね。地下っぽいよね。流れ的に、流れっつうか場所的に。はあ、地下だ、地下だ。待ってね。書いてない。わかんねえわ。で、ここをいじって、扉を開け閉めすんだ。開いた?開いた。うん。A が開きましたね。あと、B、ああ、これは、アイテムがあるところから、ソンテでしょうね、ソンテ。ソンテが地下に来てるみたい。あ、地下室からって書いてあるね。ほら、地下室から脱出しよう。どのルートから地下室に来たんですかね。地下室ってさ、閉まってたよね。シャッターが。階段のとこの。うん。びっくりすんだよな、毎回話してる時にバタンってしまうの、勝手に。そうだよね、シャッターのとこは鍵がかかってて入れませんでしたよね。どのルートから降りてきたんですかね。基本的に、アイテムあった、なんかあった。レバー取って紛失の件。現在レバー取っての紛失により隔離ドアが出入り不可。レバー取ってを所持していた地下警備員が焼却炉や倉庫の見回りを、あと、紛失したことを確認。地下でレバー取っ手を見つけた場合、直ちに回収すること。この地下には警備員がいたみたいね。地下を担当してる。ファイル、二つ目。死体室の噂。夜に病院の見回りをしていたとき、異様な光景を見た。死体保管冷蔵庫の中から手が出てきて、死体の頭の方を探っていたのだ。まるで消えた頭を探しているかのように、あれから死体保管冷蔵庫の手についての噂が後を絶たない。もし消えた頭を戻しておけばどうなるだろうか。それが気になる。え?学校ですよ、ここ。学校じゃないの?もしかして。もし学校だったら、とんでもない秘密ですよ。地下に死体室があるっていうのは。え、なんだなんだ?これ何が起きてんだ?とりあえずここは死体安置所みたい。どういうことだ?病院だね。あ、今さ、メモはないけどさ、なんかもともとさ、古い病院だったって話なかったっけ?この学校って。あ、これだ。ヨンドゥ高校の敷地にはもともと病院があったんだって。だからその名残っぽいね、ここは。で、今も稼働してるっぽい。あ、またファイルあった。管理人からの知らせ。死体。保管冷蔵庫の死亡日付が一致しないものがたびたび見られている。確認して修正すること。鍵は?番号。ここは番号ね。OK。あ、またあった。死刑執行人の息子。昔、斬首刑を執行する者がいた。その死刑執行人の息子として生まれた男は、
自分の出生について劣等感を持っていた。彼は事故で、これなんだ、視力か。視力を失ったが、閉鎖病棟での人体実験が成功し、視力を取り戻した。その後、彼は閉鎖病棟を守る看守となり、組織に限りない忠誠を捧げた。何組織って。なんか暗躍する組織がいるっぽいぞ。ほう？地下行こうか。まあ、とりあえずその、執行人の息子が、ここにいるっぽいね。開けます。まだ、大丈夫。隔離病棟のお知らせ。隔離病棟の患者たちの、狭小が目立ってひどくなっている。最近投与された薬物による異常所見と思われる。これとともに隔離病棟から脱出しようとする動きも頻繁に見られるため、レバーの作動には注意すること。知られている通り、隔離病棟の出入り口を開けるためにはレバーを操作し、隔離病棟の蛍光灯をすべて点灯する必要がある。うん。なんかコツコツ音が聞こえるよ。いるな、これ。ここを隠すために、表上では、学校を建ててるんだ。でも何のために使ってんですかね。その人体実験をするためですかね。閉鎖病棟の日誌に。1931年3月16日、看守老人はゴル・イン・グイ、理事長に土下座をして頭を下げた。憤怒した理事長はすぐにでも看守老人を八つ裂きにする勢いだ。どういうつもりで、まあ、神聖な祭壇みたいな感じですよね。祭壇的な何々に、不純なことをしたのかと問い詰める理事長に、看守老人は丁重に告げた。なんちゃら祭壇が自分に血を吸いたいと話していたと。理事長は激怒した。祭壇ってとりあえず読ませてもらいます。祭壇が死ねば獅子を裂いて殺すと言いながら老人を独房に閉じ込めた。3月19、看守老人が解放された。乞食の血を吸った祭壇が蘇ったのだ。コル・イング理事長は祭壇の管理を看守老人に一任した。そして定期的に祭壇に人間の血を与えろと指示した。しかし祭壇に与えられるぐらいの血をどこで手に入れるというのだろう。閉鎖病棟で実験を増やすしかないのか。実験が繰り返されるたび祭壇は大きくなっていく。閉鎖病棟はすでに実験体でいっぱいになっている。一つの病棟に多数の実験体を受け入れている。どこからこれぐらいの実験体を連れてくるのかわからない。実験体の中には若い生徒が最も多かった。閉鎖病棟の地上にある学校から連れてきているのだろうか。なるほど。謎の祭壇が、血を吸う祭壇があって、まあ、そのね、祭壇を成長させるには血が必要だったから、ここに、まあ、死体か、生きてる人間を収容してきて、その人間たちから血を取って、その祭壇に捧げてたみたい。そして、この頃にはもうすでに学校が建っていて、生贄不足を解消するために、学校の生徒も拉致して連れてきてて、生贄にしてたみたいね。今が2001年なんで、70年以上前から、この病院自体はね、使われてたみたいね。
ということはここに祭壇があるっぽいね。その謎の、まあここはねちょっと考察なんですけど、その祭壇がこの学校の会を、こう寄せてるんじゃないですか。あ、イベント入った。来た来た。これが看守の息子っぽいね。しまった。暗くなった。いやいやいや、怖っ。待って、閉まってる。目は見えてんだよね。レバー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 。 OK、 とりあえず点灯さしたけど見えてない。大丈夫。割れた。くそ。これさ、もうバレたら罪じゃない？隠れようがないもん。ダメだわ、これ。いった。せめて死んだ。はぁ、これさ、そうだよね。全部つければいいんだよね、また。ちょっと8番いこうか。あ、8番生徒がいた。8番生徒がいたよ。あ、息してない？息してる。まだ生きてる。まだ生きてる。生徒を発見した。どうすんだ。どうするんだ。なんかあるか。中入ってなんかないか確認していこう。おっと、なんかあるぞ。秘密の空間。一体どういうことだ。先に寄って眠ったけど目が覚めたらここに来ていた。誘拐でもされたんだろうか。家に返してくれと抵抗したら倉庫の中でぶん殴られた。あれから気絶してしまったけど、しばらく意識を取り戻していた時ふと何かを見たような気がする。誰かが壁の穴にレンガを押し込むと秘密の扉が開いたように見えた。あれは夢じゃないんだろうか。つまりどっかにあるぞ、レンガを刺すとこが。これなんだ、人体模型の灰だって。ここはしんどいね。オートセーブ入んないから。は？なんかバレた扱いになったけど。あ、レンガあった。どこだ？秘密の空間とはどこだ？しんど。ダメだ。ない、外れ。済んだ。いや、またいける。ここ違う。一番なかったよな、何も。外れ。もうダメだ。あー、もう次はさ、あれで試してみようか。こいつがねレバーをいじった時に消える番号。こいつが今触るよね。6767で、こっちは432432674327432が76432かな。こっち同時に消えましたよね。はい、消え。よし。あ、書いてあるよね。じゃあ、7、6。お？つかんぞ。
7と6のとこ。4、3、2。いや、違うな。6、7。消えた。お、どういうことだこれ。次はね、まあ地道にレバーを押していって、そうだね、あの全部のライトがつけば開くんじゃないかっていう方法でちょっと探っていこうか。とりあえず適当にやっていこうか。消える。うん、うん、消えた。あ、ついた。向こうはついた。オッケー、開いた。ほら、よし。単純な法則系だったね。あ、帰っていった。え、帰っていくの？帰っていったんだけど、あの人。普通怪しまない？あれ、何もいじってないのに勝手に開いたぞって。普通は周りを調べますけどね、すんなり帰っていくみたいですね。はい。よし、これでまあ安全。安全に、あの、調べることができる。おとらしい音あるか、今回。どうだ？こっち行ける？ほうほう。あ、無理。こっちはいけない。入ろう。あ、やった。落とせば入った。ナイス。死体安置所来ました。実験体76。人体模型の目をゲット。これは間違った診断。コル・ウィング、理事長は祭壇には清らかな血だけを供給せよと指示した。特定の薬物または病原体で実験を行った場合は、その血を使ってはならない。このような血を使えない実験体は死亡診断が行われた直後焼却するのが原則だ。これは研究員の仕事だ。13番目の病原体の実験である238番が死亡した。他の実験体への伝染を防ぐために直ちに焼却室に運んだ。焼却炉の戸を閉じて火をつけた。どこからかうなり声が聞こえた。病棟からの声だと思う。火力を最大に上げた。すると焼却炉から鋭い悲鳴が響いてきた。確かに死亡した実験体だった。死亡診断に間違いはなかった。急いで焼却炉の蓋を開けてみると、火に焼かれた実験体にはまだ息があった。実験体は大きく息を吐き出し、やがて死亡した。それ以来、焼却炉でうごめく238番実験体を時折目撃している。実験体の霊がいるっぽい。ここには。焼却炉。ここ？あ、イベント来た。うん。取ってゲット。レバービーありました。この死体がね、持ってたっぽいね。あ、これが例の頭だよね。頭を取ってこないといけないやつなんだけど。五行の力を使う治療の途中、巫女が振り回した、まあ、刀だよね。刀に当たり、事故死。なんか変わった死亡の仕方してるけど。薬物投入後、かゆみ、紫色の水泡、嗅覚の喪失、呼吸器官の出血が発生し、高熱の末に死亡。まあ、なんか、ね、普通の死亡から変わった死亡までありますね。ガス治療の後。うん。ここではかなり薬物の実験が行われてたみたい。で、まあ、これらで死亡した奴らの血は使うなって。うん。ことだったみたいね。普通に死んだ。うん。奴だけの血を使うようにっていう命令だったみたいです。で、まあ、レバー B、うん、レバー B を見つけました。
くんだ。ここなんだ。閉鎖病棟の日誌1。31年2月17日。コルウィン・グイ。ちょっと呼びにくいよね。コル理事長でいいかもね。この発音難しいわ。グイって。うん。コル理事長は正月記念として植樹式を行った。普通と違って地下の閉鎖病棟の隣に広い空間を用意し、そこに木を植えた。植樹式を終わらせた理事長は今日植えた木は、これがね、祭壇だったみたい。今日植えた木は祭壇で、どんなものよりも大切に守るよう命じた。祭壇に何かあれば命はないとも警告した。しかし、この地下で木が生きられるかは疑問だ。2月26日、最近閉鎖病棟を訪れる人が増えた。今まで閉鎖病棟に入って生きたまま帰ってきた人は、ゴル理事長だけだった。訪問者は、痴漢や巫女たちだった。彼らはことあるごとに祭壇の様子を見て祭事を行った。だから死体安置所にね、巫女の刀で死んだ人がいたんだ。最も霊気が強い巫女は、祭壇は霊界への通路を開いてくれるといい、その秘密が解き明かされる瞬間、不死の力を手に入れると話した。3月7日、痴漢や巫女たちの動きが忙しくなった。祭壇が目に見えて枯れている。コル理事長が怒鳴るたび、痴漢や巫女たちの顔は真っ青になった。祭壇が死んだら、彼らは閉鎖病棟から出られなくなるだろう。3月14日、昨日、愚かな奴が学校に忍び込んできた。奴は町の入り口の物乞いで食べ物を盗むために学校まで来たのだ。そしてどういうわけか地下への入り口を開け、閉鎖病棟まで入ってしまった。あの愚か者は運悪く看守老人に捕まった。看守老人は一瞬たりともためらわず物乞いを殺し、粉砕機で粉々にしてしまった。そして止める間もなく細かい粉になった物乞いを祭壇に撒いた。大変だ。祭壇にあんな汚らわしいものが撒かれるなんて、コル理事長に知られたら看守老人の命はないだろう。で、この日記からね、最初見つけた日記2につながるんだ。まあ、血を与えれば、息は吹き返すということがね、分かったみたいですね。この後。で、まあ、祭壇って読んでたけど、ちょっと真珠にしようか。そっちの方が、まあ、ね、意味合いとしては合ってそうな気がする。ね。とりあえず、理事長はとんでもね、クソだってことが分かりましたね。巫女たちもさ、手探りの状態で頑張ってんのにね。じゃあ、おめえやってみろって言いたくなるよね。これは？あ、ごめんなさい。開いた。人体模型あったわ、ここに。ここまで行ってはめるんだ、さっきの。じゃあ B はめて。B はめて。はい。あ、そこが開くんだ。OK。じゃあ行こう。いける。はい、ここ何がある？ほう。何ですかね？車椅子。あれ？ああ、来た来た。こうだ。お？おお、こうだよね。レンガ。秘密の扉が開きました。身分証明書みたいなのが、あります。これ、行方不明になった人たちの名前でしょうね。なんか儀式、あ、携帯もあるわ。そうだね、儀式的な何かで、
あの人が、あの看守が張ってるんでしょうね。あのお店あった。これは？アッキー。まあ、お札。うん。気づいた真実。私が殺した。こんなにたくさんの人々を。最初は大義のための道だと思っていた。多くの人を助けるための遂行な実験に参加しているのだと。ちょっと待って、見にくいよね。うん。コル理事長がそう言っていたから、それを信じた。だが、それは嘘だった。人体実験の目的は、ゴル理事長の不死で、私利私欲以外の何者でもなかったのだ。死んだ人々を忘れないため、自分が殺した人々の名前を集めた。そして、真実を知った私は、ここで眠ることにした。死体はね、ちょっと見当たんないんだけど、まあ、これを書いたのは、看守老人だよね。うん。理事長のね、不死が目的で今まで人を殺してきたことを知って、後悔の念が強く出たんでしょうね。理事長ってさ、上で襲ってきた校長じゃない？校長は仮の姿で、本当の正体は、ここに書かれてる理事長で、その不死のおかげで今も生きてるっていうね、展開もありえそうですよね。多分この奥にお札を貼る場所あんでしょうね。いや、封鎖されてるし、どっちも。あれ？無理だ。いや。違う。ここだった。3枚あるみたいね。どうやら。お札は。あとはない。ってなってくると、あのダイヤルだよね。あのダイヤルは、今ね、番号としてはね、死亡者たちじゃないですかね。書いてある死亡者たちの日付が番号と関係してそうな気がするから、とりあえず、ここはちょっと記録しといて。ここは。それじゃあまあ、順番に入力していきましょうか。あ、違うわ。被験者のね、日付じゃなかった。正月記念、2月17。だから、0217。021。来た。0218でしたね。どっかあった ?0218。俺は、てっきりこのね、2月の17が、正月の記念ってことなんで、まあ、この日を祝って、神事をね、植えてるから、安全っていう文字が、紐づいてるのかなって思って、入力したんですけど、まあちょっとね、読みは、外れてたんですけど、偶然開きました。正解はね、何だったんですかね。0218。どこに書いてあったんでしょうか。まあでも開いたんで、もう進めていきましょう。まずは、灰を植えて、灰を植える。で、脳を植えて、目ん玉かな。ラスト。ん？目じゃないの？あ、なんだ？目ん玉植えました。で、2枚目の銅板来たけど、あと1枚足りないんだよね。ファイル来た。入院患者管理報告書。最近治療室に入院している患者たちの狭小の発生頻度が高くなっている。人体実験中に投入した、神経安定剤の配合に問題があったと思われる。あ、やっぱりね、これ、そうだね、神って読むんだ。狭小患者の発生率が高くなれば高くなるほど、患者の管理は困難になる。医療人の犠牲を伴う可能性もあるため、事故が起きる前に対策が必要。どうやら、実験中の薬がね、未完成品で大変なことになってるみたいだけど。
え、あと一箇所、あと一箇所どうすんだ？もうないぞ。特に、あ、またファイルあった。これは？殴り書きのメモ。人体模型の勉強という口実で持ってきた人体模型の中に、財団が大事にしている銅板の一枚を隠しておいた。そして、彼らに気づかれないように人体模型の鍵になる目玉、肺、脳を見つからない場所に隠しておいた。残りの銅板も彼らにバレないように早く隠しておこう。私を騙したあいつらは絶対に許さない。看守老人ですね。これ書いたの。なんだけど、あと一枚どこ？あれか、頭か。うん、頭を探してる幽霊がいいんだよね。つまりどっかに頭があると。あっちか、あん奥にね、どっか頭あったかも。おお、あったあったあった、ここにあった。開いたやん。開いた開いた。これで最後の銅板が手に入るはず。さあ、あなたの星、うん、はい、あなたの頭ですよ。お礼をください。お礼をください。あ、開かない。薬物投入後、全身の血液が凝固する症状。さあ、死ぬわな。凝固したら。あれ、開かないよ。ん？おい、お礼くれよ。あ、見て。0218って書いてあるわ。ここだったんだ。ここがあそこのダイヤルに関係してたとこだったみたい。だからこっちが答えなんだ。うん。え？つまり残り1枚の銅板とは関係ないってことですよね。ほう？はいはい、わかった。ロッカーまだ開くんでしょう。いくつか。どうだ？これは？開いた。ほらね。ほらね。来た来た。レバーシー。これはもうちょっとここもチェックしていこう。あー、2箇所だけだったみたい。開くのは。ふい。ふい。ふい。あれ？ふい。来た、セーブ。で、ここに最後の銅板がある。さあ、開きました。地下にはめっちゃ深いやん。さあ、何がある？また部屋があった。脚立。発電機系？いや違う、粉砕機だ。例の粉砕機。あの、小敷を砕いた。開かない。待て。押せない。押せない。中には入れない。おお、終わった。おお、来た。銅板。こんなとこに隠してたっぽいね。やった。銅板ゲット。セーブも入った。よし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 。危ない危ない。早く早く入れよう入れよう。はい。あ、違う。こっち。はい。はい。はい。よし。開け。開け、ごま。よいしょ。じゃあな。よし。走れ。これどこだ？あ、来た来た。真珠。いやー、バレた。ふぅ。いや、これはそん、え、待って。そんな感じ？ほう。取るもんはない。やっぱ叫んでるぞ。開かない。ないよ、この音。来てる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 。開く？開いた開いた。開いたけど行き止まり。外れ。やばい。スタミナが持たんよ。スタミナが持たん。次は左。少し休んだけど。うわー、きついなこれ。なんか座ってるやついる。外れ。これは関係ない。外れ。座ってる人いる。クソ。やばいやばい。動機が。いけるか。いけそう。耐えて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 。
クロッチクロッチこっち上だ。よし来た。何すんだ、こっちか。は待って、開かない。レバーレバーレバー、開いた。おーしおーし来た。ここはそうだね、校長室だ。校長室か理事長室。謎の文書、仰せのままに。マップでここは理事長室ですね。つまり校長は理事長の使いだ。うん、だから理事長室にその校長の報告書じゃないですかね。うん、それが置いてあって、校長が理事長の可能性があるって言ったけど、うん、理事長は理事長で別にいます。だからこの学校の理事長っていうのはコルなんだ。コル理事長。さあそこら辺がね、わかるかね。お、イベント入った。どこいる？そんで助けてって。スンジだよね、今の。なになに？あんた誰？ワンパンか。あ、この子あの子だよ、みんな。電話ボックスのとこに、あ、違う、そう、電話機のとこに出てきた子。親切にね、受話器をね、持って、うん、くれてた、あの子。走って逃げろってことだよね。ここはね、うわ、マジか。うそ。ここちょっと難しいね。追ってくるよね。追ってくる。これで切り替えて、これで下に行く感じ。どうだ？あ、ダメだ。ルートはこっちじゃないんだ。うん。間違ってるっぽいね。あ、はいはいはい。あ、こっちなんだ。ルートこっち。怖っ。ちょっと落ち着いて。うっそ。ちょっと待って待って。え、これ合ってんの？こっちで。合ってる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 けど、スタミナがもうギリだぞ。また動悸とめまいがしてくるはず。結構長えな。お、嘘。あー、ダメだ。で、ここで来たよね確か。あれ、あだよね。危ない。オッケーいいぞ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 。難易度高えな。なんかある。これねえな。うっそ。こっち？違う。こっちだ。あ、よかった。危ない。捕まんなかった。ほら、動機来た。どこだ？あ？ここ待って、どこ？巻いた？いや、巻いてはいないけど、いけるかな？いけた。これどこだ？下だ。いや、下は開いてない。ちょ、どこ？これ正解。あ、こっちだ。いや、違う、こっちが来たんだよね。あれ？開かねえぞ。待て待て待て。これも取れんし。あ、これごめん。済んだ。いやー、ちょっと待って。これもう限界かも。どこ行くのがこれ正解なん？こっちのどこ？頼む、見失ってくれ。見失ってくれんかった。あ、あ、イベント入った。ここ、ここが正解なの？分かりづらいって。助けてよ、ソンテ。この子名前何なのかね。あ、終わった。
待って BGM ずっと鳴ってるんだけど、エンディングは何？騙しだって。憑依者の攻撃によってソンテはスジンと離れてしまう。スジンを懸命に探していたソンテは公園に誘われ学校の外に出る。公園の主はスジンの…あー、そういうことか。スジンかと思ってた声はそのウンジュって子みたい。あのさっき笑ってた子ね、あいつが真似てたんだ。それで外に出したんだ。騙しに気づいたソンテは学校に戻るが、スジンはすでに命を失っていた。バッドやんこれも。はい、ということで本日はね、別のエンディング、騙しっていうのを、確認できたので、ここまでにしておきたいと思います。こうなってくるとね、次の、まあ、結末のルートとしてはリモコンだよね。今回もね、リモコン取ったけど使ってないじゃないですか。だからまあ予想としてはね、部品を取るんじゃなくてリモコンを先に取ったらあっちに行けて、理科室ねに行けて B を取れると。でその後 A を取って AB の部品を集めてあそこに行けばまた違うイベントが発生して違うエンディングを迎えられるんじゃないかと、うん、思われます。なんだけどね、またあのセーブデータリセットされたんで、また1から2時間近く例の分岐まで行かないといけないから、とりあえずね一旦ここで一区切りにしたいと思います。で2周目をねしてね、まあ、感じた感想なんですけど、今このゲームね結構不評になってるって話なんだけど、周回の部分、ここがねすごいストレスになってるんじゃないかと感じました。プレイヤーにねとって、分岐のね手順を間違えてしまったらね、オートセーブが入っちゃってもう後戻りができないっていう状況にもなってしまったりする可能性があるんですよ、オートセーブに関しては。でそうなってしまったらまた一からやり直さないといけない。AI に関しては、まあ、アップデも来たし、うん、そうだね。難易度簡単にすれば、以前みたいには苦じゃなくなるんで、そこは緩和されてるかなって思うんだけど、そうだね、周回ですね。ここがね、すごい、きつい。今後の改善点としては、ある程度途中から、ね、再度プレイできるようにする。その、分岐が重要になってくる手前ぐらいから始められるように、する、なんつうのかな、セーブデータを残す、うん、周回が終わったらね、うん、残すっていう感じにすれば他のエンディングを見るのが苦じゃなくなるんで、そういった改善をするのがいいんじゃないかなと思います。あとあれか、あのエピソード1全く恋愛要素がないんですよ。そこも評価されてるあの一つかもしれない。一作目はね、あの最初からこう恋愛の選択要素があったから、恋愛ホラーゲームっていう形だったけど、今作ねほぼというか全くないので、そこも評価の一つに入ってるね絶対。まあ素材としてはねとてもいいからね、今後の改善に、そうだね、期待したいところです。それでは、島津のホワイトデー2ね、騙しエンディングになりました。これにて失礼させていただきます。バイバイ。チャンネル登録、コメント、高評価していただけると励みになります。ご視聴ありがとうございました。